こうやってやると相手が何やってるか分かんないんだから捕まるところ見てたってどうしようもないんだよ。俺もこれで俺これで俺なんだよ。逃げられない。逃げられるか。いや無理です。取ったらこれ握ってるところ取れる。これで相手がどっちでもいい。動いたら動かしてみ。そうするとこれこれで相手が動けばもうこれでほら。強く握ってないだろ。わかる？握ってないです。握ってるんじゃないんだよこれ。ほら。ここで引っ掛けてるだけなのこれ。ほら。握るとお前の方が勝っちゃうの。ほらほら。ほら勝つだろ。握ってないと俺の方が勝つの。ほら。